1日7食限定の唐揚げ定食が500円。サイズ感しっかりしてるな。恵比寿到着。僕だった。肉盛り丼が2つで。唐揚げが5個入ってる。500円の割に結構サイズ感しっかりしてるな。いただきます。でっか。これで500円はやばい。めっちゃ柔らかい。もも肉でめっちゃジューシー、中は。このクオリティで1個100円以下だったらめっちゃいい。このクオリティの唐揚げさ、500円で出されたらさ、他の店語れへんくないの。コンソメスープかな、これ。2人で1000円はやばすぎやろ。だから唐揚げ500円もやばいけど、普通にドリンク安すぎん。焼酎150円とかやで。絶対喜ぶよ。